晴らしいグループさんに来ていただき、そのお力でお客様に来場を願うという他人のふんどしで相撲を取る涼しいグループです。今回も東北から関西まで大変遠いところからお集まりいただいたグループさんは本当に素晴らしい方たちばかりで、ご来場いただいた皆様に楽しんでいただければ幸いに存じます。本日はステージの演奏予定が詰まっており、途中休憩時間などは設けておりませんので、ステージに演奏者が立っている時でも入退場をしていただいて構いません。ただし、曲中の入退場はご遠慮くださいますようお願い申し上げます。この施設の1階が図書館になっておりますので、大きな音が漏れるとちょっと迷惑がかかってしまいます。演奏が止まっている曲と曲の間に入場していただきますようお願い申し上げます。富士山が見える場所でフォルクローレをというこのコンセプトにのっとり、丸一日フォルクローレ漬けになって楽しんでください。それでは開演です。
ウルでした。これはアンデス地方の言語アイマラ語で日付の、英語で言うとデーの意味です。この富士山フェスの協賛をしてくれていますアンデスの家ボリビアさん。このアンデスの家のボリビアさんは福岡みのるさんという方が日本で初めてフォルクローレの楽器を輸入販売し、フォルクローレのふるさとの文化を紹介してきたお店であり、現在は2代目の、福岡エリさんが経営していらっしゃいます。今日は残念ながら、いらっしゃることができなかったエリさんですが、一番好きなグループだと言っていたグループコカの名曲「グル」をお聴きいただきました。ミルカミルカの曲はかしこまらなくて、手拍子でも足拍子でも声かけても何でもしてくれて大丈夫です。一緒に楽しんでいただけたら嬉しいです。続いての曲はミルカミルカのバンマス、カエルことサピートさんのお歌の番です。意外と入っていただいているので、ちょっと詰めていただいたりとか、お隣空いてたら寄って座っていただいて座らせてあげてください。お願いします。
りがとうございました。父親のマルカという曲でした。この曲なんですけれども、皆さんご存知の方はご存知だと思います。我々もですね、このようなコントを聞いておりますけど、ボリビアのフォルクローレグループ、ロス・カルカスの作った名曲でございます。我々もですね、ロス・カルカスに憧れて、少しでも近づきたいと思って演奏しているわけなんですけれども、超えちゃいましたね。憧れてましたよ。ここでイジマリさんというね、すごいラパスの見守る名峰イジマリさんと1400メートルぐらいの山があって、その歌のこともこの歌の中でですね、答えているんですけれども、私たちにとってはそのふるさとの山というのはそこに富士山というね、やはり、イジマリでこの地球はマルカで歌われているこのイジマリというのは我々にとっては富士山なんだなというこの曲を歌いながらしみじみ感じた次第でございます。続きましては引き続き我々の大好きなグループロス・カルカスの曲を聴きたいと思います。ボリビアという曲でですね、ボリビアの、愛する気持ちというか魂の叫びというか、そういうのをお聴きいただければと思います。ボリビアをお聴きください。お聞きください。これね、ボリビアっていう曲はね、この一番最初が一番難しいんですよ。頑張れ。ありがとうございます。Se tu raduna sera per sai più
どうも大変失礼いたしました。いよいよ最後の曲なんですけど、次はワイニョメドレーという曲です。ワイニョメドレー、ワイニョというのはですね、私たちがやってるこのフォルクローレ、どうぞ、はい、どうぞ、いいですよ。フォルクローレのリズムの一種、ワイニョというリズムなんですけど、そのワイニョのリズムの曲のつなぎ合わせたメドレーでございます。これもともとですね、パチャママックスさんというプロがやっていた曲なんですけれども、あまりにもいい曲なものですからね、そちらのメンバーの方に許可をいただきまして、我々もやらさせていただくことができました。それではこの曲はですね、先月お亡くなりになりました寺澤睦美さんがですね、我々の演奏を聴いて、この編曲はいいねと編曲を褒めていただいて、演奏は褒めていただけなかったんですけど、今日は演奏も褒めていただけるように頑張りますので、寺澤先生を聴いてください。